俺優しいじゃん。だからそれ信義訴えるとかさ、なんかかわいそうじゃない？これで訴えても、名誉毀損とか侮辱とかさ、だからかわいそうなやつだなと思ってさ。かわいそうなやつじゃないですか。だからそれ、これでいじめてもさ、だってもう本当俺のことを話さないと YouTube ができないとかね、そういうの、なんかそう、議員を下ろしたいとかさ、受からせたくないとか、そういうのとか本当に良くないと思うんですよね。良くないと思うんですよ、自分的にはね。自分的にはって、普通の人、常識からして、だって自分が払ってないって言ってるんじゃないですか、信義さん。なんか配信したんですよね。なんか切り抜かれてから見たんですよ。あ、俺のことまたやってんだと思ってさ。あ、そうなの？みたいな感じで。一応見たらさ、俺も払ってないけど、とかなんか言ってさ、ええ。自分が払ってないんだから、そういうことは言わない。もう恥ずかしいからね。で、恥ずかしくないですか？普通自分が払ってんだったらまだわかるけど、ねえ、自分が払ってないのに、人のことを誹謗中傷したり指摘するっていうところが、まず、自分ができてる人が言うんでしょう。だってそういうのは。できてる人が、それ常識的に言ってそうじゃないですか。できてるんだとわかるけど、できてない、自分ができてないのに、言っちゃダメだよっていう子供ね、そういうのが、そこが子供なんだよ、本当に。で、悪口なんて、やっぱりね、子供でも言えるんですよね。で、羨ましいから、その人を指摘するとか、誹謗中傷するみたいな悪口を言っちゃうっていうのは、統合失調症なんですよね。これは発達障害なんですよ。発達障害なんですよ。大人になれなかったんですよね。大人だったら、それ自分ができてないことを言わないからね。それを注意。ね、自分が忘れ物してんのにさ、お前忘れ物してんじゃねえよとかさ、言えないじゃないですか。ねえ。そういうこととか普通言えないじゃないですか。社会的常識の欠落っていうのは間違いないですよね。まあ若干45歳のまだガキだから、まあ今後また勉強していかなきゃいけないっていうのはあるガキじゃから。ないじゃないですか。ガキだよ、まだ。それガキじゃないですよ。年だけは45だけど、まだまだ若造だよ、俺は。